はい、こんにちは、カズボです。ドラゴンクエスト10続きやっていきたいと思います。今ね、スライム探ししてんですよね。バラバラになったスライムを探すっていうね。それでバラークの岩棚かな、そこに行けばいいって話なんですけど、こっちそういえば行ってないな。ここか、初だね。まあスライムを集めて来るっていう、まあ試練かな。本当は倒す試練だったんですけど、バラバラにされたんで集めるってことになってね、なんかちょっと怪しいんですよね。試練を与えた天使も怪しければ、リナーシェもそれ以上になんか自分の場合怪しいと思うんだけど、あれ。お月になられていたのですね、盟友様。スラピーちゃんがおっしゃっていた場所はここで間違いないと思うのですが、スライムさんの姿は見えませんね。また戻ってこられるかもしれません。この辺りで少し待ってみましょうか。それにしても盟友様、試練場を歩き回ったり魔物と戦ったり、さぞお疲れのことでしょう。そこで私にも何かできることがないか考えてみたのですが。パフパフしましょうか。なんでやね。はい。いい子ですね。さあ、目を閉じて。僕はリナーシェに言われた通り目を閉じた。これで時間が経ってみたいな感じになりそうな気ですけどね。パフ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 プープープープパフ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 プニプニと柔らかい何かがボッコに押し付けられた。これは気持ちいい。スライムか、違う。お、なんだ。プニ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 、やっぱり。まあこれね、どこぞのシリーズでね、なんか似たようなくだりあったなと思って。お腹空いちゃったよ。パフパフ。これは魔物たちの大好物の匂いを再現した魔物呼びの香水。うまくいきましたね。申し訳ありません。別の魔物まで呼んでしまったようです。盟友様、こちらの魔物の相手をお願いしてもよろしいですか。お詫びにスライムさんがお譲りしますので。さて、ドラクエ2の音楽ですけどね。ハングリーハンターだって。
お、必殺アングリーアングリーって何だ。どこ行った？どこ行った？一応当たってんだな、あそこで。連続ロックオンしたいんだけど。あ、スタン来たね。あれ？でっかい大砲は？消えちゃった？腹ペコ、何？ああ。まずい。まじかい。まだパワーの色変わんねえけど。強いな。お、腹ペコハリケーンって。まあどっちかといえば後ろから攻撃する感じかな。マジかよ、大砲全部やられた。ああ、強えな。ロックいけない。あ、OK だけ、OK、OK。向き違うよ。あ、いた。強えな。
一人だったらあいつに食べられちゃってたよ。やっつけてくれてありがとう。カンティスに言われて僕を探しに来たの？じゃあ僕君についていくよ。僕の名前はスープル、よろしくね。大事なものを手に入れた。さすがは盟友様ですね。戦うお姿も勇壮で凛々しくて私感動しちゃいました。はい、もしもし、僕スラッピーです。二人にお話があります。あのね、もう試練場に仲間はいないみたい。もしかしたらフォーリオンまで飛んで行っちゃったのかもしれないです。そうですか、ありがとうございますスラピーちゃん。迷子のスライムさんは全部で7匹、盟友様が見つけたスライムさんが2匹で私は1匹、残りのスライムさんは4匹ですから、盟友様があと2匹見つけると勝負は決まってしまいますのね。困りましたわ。さすが盟友様は強敵ですわね。とにかく私もフォーリオンへ向かうことにします。それでは。なんか怪しいんだよな。フォーリオン来たけど、まあ、いや、とりあえず宿屋泊まるか。まあそれでプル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 、ああちょっと待ってあ、なるほどね。スラフィナが、ボッコが2人、リダーシェが1人見つけてくれたんだね、ありがとう。もう紺碧の試練場にはいないみたい。フォーリオンまで飛んでっちゃったんかも。フォーリオンだよね。だからフォーリオン来たけど、フォーリオン来たけど、ここのどっかにいるのか、じゃあ。さて、まとまるのはいいんですけど、どうすかな。ここじゃなければ、入り口、あ、四天の星巡りを受ける英雄だな。その後はすでに白灰の試練を乗り越えた。残る三つの試練は好きな順に挑むといい。同じか、ああ同じか。あ、何、スライムを探してるんだと。実はつい今し型緑色のスライムがぽよぽよと歩いているのを見かけてな、不思議に思っていたのだ。まだ遠くへは行けないはずだ。この近くを探してみるといい。え、いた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 、光ってる、いた。ぼ、え、私の名はスラルド。何を隠そう、迷子のスライムだ。何を隠そう、とても困っている。え、私を迎えに来てくれたのか。よかった、助かるよ。ぜひ一緒に連れて行ってくれ。お、やった。なあ、君、どうやらフォーリオンには私以外にもスライムがいるようなんだ。悪いが、探し合ってくれないか。何を隠そう、この町の奥、おそらく、感謝方面方面に向かうの見かけたんだよ。すまないが、よろしく。いや、もう、うん。はい。え、この先の、この奥の横とかにもなんか道あるよね。
あそこか。なんかピンクの人いるね。何？トバーチ。そこにいるのはスライム。どうしてこんなところに？あ、いた。突然ボッコの頭に何かが直撃し、ボッコはすっ転んだ。おうおう姉ちゃん、俺っちの相棒に一体何の用で。あ、さてはお前英雄だな。オイラたちを連れ戻してまた試練をやろうってんだろ。そうはいくかってんで、ドカンとやられてピューッと吹っ飛んで、あんな恐ろしい思いは二度とごめんで。あ、逃げ出した。あいつ2匹捕まえられちゃうんじゃねえの。あいたたた、なんだあの暴走スライムたちは。やつらは私と君を襲った後、海星堂の方に逃げていったようだ。おいなら気をつけてくれ。海星堂？あ、あったあったあった。あ、さっきの宿屋か。なんかなんとか堂とかさ、なんか洋菓子とか売ってそうだよね。ここか。ここの2階とかさ、なんかありそうな気ですけど。いや2階に、 あったあった、2階あるよな。宝とかの話なんだけどね、自分が言ってんのは。スライムの話ではねえんだけどね。絶対なんかあんなこれ。宝がありそうな気がするよ。ないか。ここにいそうな気ですけど。ないか。え、何もない。なんか ここじゃないのか。あんまぐるぐる回すと目回ってくからさ。こっち？あ？あ、なんだ？え、ててもう、さっきやたらと凶暴なスライムたちに体当たりされたんだ。あの奥気になる。奴らを探してるのかい。そこの袋小路に駆け込んでいったが、くれぐれも用心するんだぞ。あ、いってってて。ごきげんよう、盟友様。2匹の凶暴なスライム、もしかしてブルースさんとブラザーさんのことでしょうか。プルプル、オイラたち凶暴なスライムじゃないよ。いい子のスライムだよ。姉さん姉さん、それより早く残りの仲間を探しに行きやしょう。俺っち姉さんのためなら喜んで試練に戻りますぜ。魔物呼びの香水は使っていませんよ。あれは先ほど使い切ってしまいましたもの。戦うことだけが強さではないということです。これで盟友様と私のスライムさんは3対3の同数になりました。7匹目の最後のスライムさんはどちらにいらっしゃるのでしょうね。見つかっていないのはスラーレの野郎ですね。
近くに気配は感じやせんし、オリオンにはいないと思いやすぜ。ですが、紺碧の試練場にはいないようだとスラピーちゃんがおっしゃっていたのです。ねえねえりっちゃん、試練場にあるザドムの泉は探した？あそこは最低の聖堂から遠いんだ。もしザドムの泉に仲間がいてもスラピーのやつ気づかないんじゃないかな。なるほど。ではスラーレさんを探しにザドムの泉へ向かうことにしましょう。お二人ともありがとうございます。決着の時は近いようですね。それでは盟友様、お先に失礼します。まあまあかなとは思った。そういう展開にはなるかなとは思ったけど、あの凶暴だったスライムたちを手なずけてしまうとはさすがユニナーセ殿だね。経緯はよくわかってないが、君も紺碧の試練場にあるザドムの泉にスライムを探しに行くんだろ。ユニナーセ殿と競争しているなら急いだ方がいいんじゃないか。あ、なんもねえのか。なんだけど、こう袋工事とかさ、結構なんか起こってたりするじゃん、このゲーム。どうせ急ごうが急がなかろうが、進行は変わんねえだろうから。いるときにね、何かしらやった。あ、おいっぺんあんじゃん。ちょっと回収していこうか。今回ここまでなんだけど、次回決着つくよね。待って。まずは、いっぱいあんじゃん。どうすかな、どっから行こうかな。こっから行こうか。階段の下に1個ある。まあ、わかるかよね。あそこだ。あれどうやって行くの、あれ。あれどうやって行くの、あれどうやって行くの、上から行くの。こういうの見つけるのもね、醍醐味ですかね。これ行けんのか、これ。行けねえよね。どうやって行くの、あれ。裏から行くのかな。あ、行ける。あ、行けない？行ける？うわ。精霊石。と、あとは、この家の中と、やっぱりあんだね。一平あんじゃんだって。いっぱいあるじゃないですか、だよね。どこだ？ここか。ああ、なんか、あそこにもあるね、光もね。ちょっと待って、どうなってんだこれ。こう行って、ここ上がって、ここにも1個あんね。おお、天使の相馬。でしょ。これね、ドラクエのね、やっぱこの宝巡りの面白いじゃない。ザドムの泉ね、次ね。まあそうだけど、ちょっとね、まだ。あの光ってるのどこにあるん？上にあるのか、これ。もしかして。待って。外か、これ、もしかして。あった。お、天の香木、欲しい人ここにありますよ。まあまあ見つけてんでしょうけどね。ガチな人とか多分見つけてると思うけどね。自分で見つかるぐらいだから多分見つかると思いますけど。下に降りて、資料館。
校の2階とかか。ん ?2 階はないのか。あれ ?2 階から行ける場所なのかな、もしかして。ちょっと待って、あ、ごめんなさいね、収録中でしょうか。上からぐるって回っていくんかな、もしかして。まあ一応ね、ちょっと時間余ったかなって感じするんで、なんか今行っても中途半端なような気したからさ。歩いていくんかな。あの光ってんのってさ、こう行って、ジャンプして乗れたりしないよね。どっかから多分入れると思うんですけどね。あ、これいける？あ、いけた。いけた、いけた。ここだ、ここと。あー、今の方法でしか来れないのか。お、虹の錬金石、なんだそれ。金の上か。初めてだ、そんなの。それでもう片方も多分上からぐるって回って落ちるパターンか。うわ、すげえな。それとって今回終わろうか。それでザドムの泉行ったら、まあ勝負決着つくんかな。ちょっとわかんないですけどね、どうなるかは。まあこれ参考になるかわかんないですけど、まあ撮ってる方の方がいるでしょうからね。もし今後やる感じでの方がね、もしあのネタバレとか気にしないような方が見てるんだとしたら、まあここにありますんでね。まあそういう方のためにも配信してます。一人にも配信してますし、あの不特定多数の方にも配信してますんでね。一人だけのためにはやってないって感じね。だからネタバレ好きな人も、まあ好きな人っていうかネタバレ OK な人も、ね。ちょっと、あ、それだけは勘弁してくださいって人にも配信してるんで、ただあのネタバレを OK な人にはね、言ってもいいでしょうけどね、OK じゃない人がは言われたら嫌でしょうからね。そういうのもあるしね。しなかったら OK な人もそうじゃない人も別に被害は被らないので、だからね、そういう方のためにも、まあ見なければね、ネタバレありって書いてるんで、あの自分のタイトルにね。そういうためのネタバレありなんで、ネタバレしてもいいですよって意味じゃないのでね、よろしくお願いいたします。はい、ということで、ザドムの泉、次回行きましょう。よろしければ、グッドボタン、チャンネル登録、ツイッターなんかしてあげるとすごく嬉しいです。ご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。